くしゃみ止めたいならここを押してみて。濡れた傘を乾かすなら広げず閉じたまま吊るす方がいい。回転式レンジは端に置くとムラなく温まる。リンゴとバナナを一緒に保存するとバナナの食べ頃が早まる。卵を水に入れて浮くと古いサイン。包丁は新聞紙で研ぐと切れ味復活。クッキー生地は一度冷凍すると焼きやすい。シャワーヘッドの水垢はお酢につけると取れる。レモンを電子レンジで加熱すると庫内の消臭効果がある。キャベツは芯をくり抜いて濡れたキッチンペーパーを詰めると長持ち。くしゃみを止めたいときは鼻の下を押す。よければチャンネル登録をお願いします。